セットの朝棚釣りですね。まず使う竿が、8尺 2m40 になります。はい。道糸が 0.8 号、ハリスが 0.4 号。ハリスの長さは上のハリスが8センチ、下のハリスが40センチになります。針は上の針が6号で、下の針が3号に、はい、なります。浮きは、ボディが6センチ、パイプトップですね。餌落ちの目盛りはトップのだいたい4分の1が沈んだところ、この目盛りでいうとちょうど赤の半分ぐらいがこういうふうに沈んだところを餌落ちにします。ただセットの釣りですから、下の針には常に食わせがついてますから、実際には赤が完全に沈むぐらいが餌落ちの目盛りに、はい、なります。続いて使用する餌は、はい、パウダーベイトスーパーセット、はい、そして、力玉の組み合わせになります。丸めて大きさは人差し指の頭ぐらいの大きさに丸めてください。針を持って餌の上から針を差し込んで針を入れます。そしたら両方の指で押さえるように、このように針付けをしてください。食わせの餌は、力玉ですね。一粒取っていただいて針を刺します。でこの時注意するのは、餌を刺したらこのように針先が出るように、針の先端が出るように針付けをしてください。はい、これで、朝棚セットの釣りですね。パウダーベイトスーパーセットに力玉の組み合わせ、はい、これで打ち込んでいます。